する結構夜あってよ。あ、こう次100になってさ、結構ほら、あっぽい。おせんべい、おかきの岩塚製菓はおかげさまで創業70周年を迎えました。これもひとえに地域の皆様のご支援の賜物と心より深く感謝を申し上げます。創業より原料にこだわり、全商品国産米 100% を使用しております。これからも品質第一主義で製法にもこだわり、美味しさの笑顔をお届けします。お米の美味しさ創造企業岩塚製菓と随菓新潟足のれん本舗越後町里山元気ファームかりんとうのナナルかしご以上、岩塚製菓グループが皆様に70年の感謝の気持ちを込めてお送りいたします。超大型ワイドスターマイクふるさとの式打ち上げ開始でございます。おかしくないですね。